なたの自宅がさらにスタイリッシュに。どの部屋でもマッチする究極のハンドドライヤー。これ1台で菌だらけタオルとおさらばできる。新世代乾燥。体感せよ。ソイジャパンから新登場したエコドって言うんだけど、これ非接触で乾かせるから菌移りしないし、ゴミも出なくて衛生的にも環境にも優しい。ゴミ捨てやタオル交換ももう必要なし。なんといってもこのコンパクトさが可愛い。工事も必要なくて置くだけで簡単に設置可能。壁付けもできるし、一般的なハンドドライヤーの5分の1の大きさだからどこにでも置けるって便利すぎるでしょ。性能もすごいんですよ。一瞬で高風圧の温風になって乾かすことが可能。コンパクトだけど濡れても大丈夫だから水回りに置いても全然安心。3月17日数量限定で 30% オフの15,400円で発売。すでに目標金額 3000% 超え。めちゃくちゃ売れてる。売り切れる前に早めに購入することをお勧めします。